えとるのは5台ぐらいのペースで考えとるんやけど、5、6台で、もう今年何台はかなあかんねんって話になってます。1円で、あれか、2万5000円ぐらいか。途中で今の話、下で行くんなら、下で行くんなら、下で行くやつで来てもらうなら、10本のチェーン持ってもらう。10本配